ユッケさん、中国。あ、中国？明日イベントなんだって、またみんな俺がってなってるよりかは、なんかもう勝ちも鉄装みたいな、ユッケさんだけのチームじゃないよみたいな、多分それはみんな共通認識持ってるから、やることはやると思う。盛り上がってきたらもう俺らの勝ちだと思う。話したっすか、チームで。そんな、相手も相手だし、分かりきってる相手だから、そこになんか変に気をこう引けるよりかは、もう今まで自分たちがやってることを徹底して、リバウンドとか、特にリバウンドだよね、うちでかいから、もうリバウンド一発で相手に外したら、必ず絶対リバウンド取って、こっちに流れ持ってこさせて。心境的にはどうなんですか、ユッケさんいないってちょっと不安っすか。不安はないけど、やっぱどうしようかなはあるよ。状況見てたよりかも、いつもユッケさんに言われてること、それをいてもいなくても関係なくやることかな。ディフェンスで、もちろんディフェンス、あ、ディフェンス、ディフェンスのチーム、ディフェンスから流れ持ってきて、気づいたら点差離れてて、気づいたら試合終わってるみたいな、そんな感じ。アント慣れたっすか。ちょっとだけちょっとだけ、え、ちょっとだけ、ちょっとだけ、まだ怖いよ。怖いんすか。何が怖いんすか。え、ユッケ怖いんだ。テンさん一番怖いね、マホト。何もやってねえ。なんで前髪パッツンの。あ、これしか似合わないからです。ディフェンスから最後まで3、4、3、1、2、3、はい、使えたら金払ってやる。無理、そういうの無理だ。無理っすか。フリー素材でやってない。ユッケさんいない、アントどうっすか。いや、でも逆に無じゃん。逆に、なんか、魔法とか自分主体でやれそうだから。あと、龍馬とかね、すごいいいから知らんけど。どうでもいい。
終了。勝ってる。試合が一つの得点で、イモリのベース。ケーオスよ。リーダー、リーダー。弊社は誰がいないの？ウィンオン3、ワン、ツー、3! 3人目のチームコートへ。アントワ・マコト。ラウンド2、いってみよう。Yeah.
何もしてねしてたしてたこけかけた最後まで頑張ってねあグッキーグッキーいいけどいいけどよっしゃ途中のやっぱ勝ち切りたい、うん、そこ確か俺交代ちょタイミングおかしかったかもしれないけどもうああいうところで交代して結果残していくじゃないけどそういうそこも一つの成長だと思うし、タイラーも久しぶりにプレータイムを勝ったと思うけど、やっぱああいうあれはまあ勝ってて点差も開いててだから立て直して大丈夫だけど、同点でやってる時にチームの関係悪くなっちゃったりするから、あそこはもうちょっと我慢して。ターンオーバーも多かったし、やっぱああい こうプレッシャー、ああいう点差になってきて、上にプレッシャーすごい来るから、あそこでパス出して、確かにワンワンでもいいんだけど、それ入ってなかったんで、まあ、ハンドかもしてもいいですよ、でもいいし、まあ、途中ピック読んで、いいパス入ったけど、ちょっと、でもああいうのが生まれるから、ああいう時は相手やろう、強度分かったし、まあ、やっぱベースの、とか連動も遠いのあるから、ね、あれ怖い、あれ決められた時に変わっちゃう。あれでもやっぱ あれぐらい守っててもベースラインえぐってくるから、それでもやっぱケイタさんたちちょっと決めてきたし、それの上行かないと今度どっかそこで負ける試合が出てくると思って、ちょっと徹底しよう、ディフェンスはマジ徹底しよう。ファウルシーン分かったしね、あれ途中でね、うん、明らかにファウル少なかったし、うちクリーンだったし、リバウンドも取れてたから、まあ、結果オーライだけど、うん、ファウルシーン、うん、もうちょっと価値ある価値にしよう。ユッケさんいないなしがちでかい、うん、なしがちだからしっかり、うん、なんていうか分かんないけど、とりあえず立ち上がる。誠ありがとう。OK チーム1、3、1、2、3 OK、グッケー、グッケー、イエーイ、アンクル取れただけじゃん。決めましたよ、2本